では、クエスト回、今回は総統のわしのもとにアドラステア帝国のこの衛兵と演習を行いましょうということで、こっちレベル高いんでね、レア的出現中レベル24、まあ、こっちもやりますけど、いきます。次の敵に備えないと。これは楽勝だったね。じゃあちょっとレベルの高そうなレア敵出現中、これをやりますか。帝国領の総統戦。強くなろう。これでまたレア様の役に立てるってもんだ。つかんだな。分かってきたかも。フレンが話したがってるようですと応じましょう。ねえ先生、少しお時間いただいてもよろしくて。構わない。嬉しいですわ。先生にお話を聞かせていただきたくって。私ね、先生に興味津々ですのよ。いや、手取り足取り教えてあげようか。だってあなたって不思議な雰囲気をまとっていらっしゃるから、初めてあなたに会った時から気になって仕方なかったんですの。それがどんな雰囲気かと聞かれると言葉にするのは難しいのですけど、例えるなら海のような。先生、海ってご覧になったことあって？まあ何度か。広くて深くてそこが見えないですわよね。水面は静かでも中は深いんですの。お魚がたくさん泳いでいるけれど外から見ても全然見えなくて、でも釣り糸を垂らすと引っかかるから見えなくても確かにいるんですのよ。何の話してんだい。え、お魚の。ううん、違いましたわ。先生が海見たいってお話でしたわね。いつもは静かですけど嵐になるとお船もひっくり返すくらい暴れるでしょ。そんなところもいつも物静かなのに、いざとなると強いあなたに似ていますわね。でもお兄様は少し不安だったみたいで、素性の知れぬ若造がなんて以前はおっしゃって。あ、お兄様に悪気はないんですのよ。お仕事にとっても真面目な人なんですな。だから年齢もわからないようなあなたを不安に思うのも当然のこと。そうでしょ。ところで先生って結局おいくつですの？わかんねえ教えられない。よくわからん俺も。まあ、ご自分の年齢をご存じないの？本当に面白い方ですのね、あなたって。どれだけ見ても私にはわかりませんけれど、まさか生徒たちよりも若いなんてことも。そちらこそ何歳？え、私？
私は、そうですわね。生徒の皆さんと同じくらいですわよ。え、そうなの？もうちょっと若いと思ってた。生徒たちより若く見える。全くその通りだ。そんなことあるはずありませんのよ。だって本当にそうですもの。そうそう、だから私もね、ずっと学校に入りたかったんですな。怖い思いはしましたけど、おかげで学校に入れてもらえたのは幸運でしたわ。あ、いけない。お忙しい先生をあんまりお引き止めできませんわよね。またお話ししましょうね。それではごきげんよう。支援レベル C。 上出来。おお、まあグッド。理解が深まった。鎧打ち。この感じ覚えとこう。少しは上達したと思います。斧。こういうことでしたのね。リザーブ。で、18日。よくやってくれたな。演習とはいえ帝国の近衛兵に勝つなんてやりますね、先生。帝王学の書。で、ちょっともう一回出撃しましょう、ここは。で、クエストを2つやっちゃいます。レベル15、フェリックスからいくか。真の騎士道。王国の治安は年々悪化し、フェリックスの故郷、フラルダリウス領でもその影響が出ていた。大修道院に届いた助力の願いに彼は。あ、そうか。左に地図が載ってんじゃん。全然読めねえけど。ここにいたか。お前を探していた。頼みたいことがある。珍しい。お前にしか頼めない類の話だ。親父殿が人をよこしてな、俺にフラルダリウス領へ戻ってこいと。親父殿。ロドリグ・アシル・フラルダリウス、ファーガス貴族の筆頭格。俺の父親だ。お前も面識があるはずだ。そう聞いている。本題に戻るが、4年前に起きたダスカーの一件はお前も知っているな。知っている。あの事件で国王を失って以来、ファーガス国内の治安は悪化の一途をたどり、フラルダリウス領内にも山賊が増えて、村や町に被害が出ている。それで俺にも山賊退治を手伝えなどと言ってきたわけだ、親父殿は。それに付き合えと。そういうことだ。ふん、察しがいいな。家の不始末にお前を付き合わせるなど、本来は筋違いだが、お前が戦うのを間近で見る機会は何度あっても足りんからな。お前としても狭い訓練場で剣を振っているよりはいいだろう。それとも傭兵上がりのお前には山賊退治など退屈すぎるか。よし、付き合いましょう。いい答えだ。ついでにもう一つ、暇そうなやつに声をかけておけ。お前が誘えばついてくるやつもいるだろう。では俺は先に行っている。ふん、山賊風情に苦戦しているとはな。親父殿も猛録したか。逃げ遅れた村人がいるようだ。できる限り救ってやれ。おお、フェリックスのやつ、ようやく援軍を連れてきたか。こいつか。フェリックスの父親って会ったことあるわ。山賊に追われている村人を救出し、戦場から離脱させましょう。遠兵が来たぞ。もう大丈夫だ。さあ、村の者は早く逃げろ。ま、こんなもんだろ。ふん、たわいないな。これで砦からの増援は止まるだろうよ。
後悔しな。これでまたレ。よし、これで全てか。無事に賊を追い払えたな。お助けいただきありがとうございました。どうぞお礼をお受け取りください。すべて村人を救出しました。アイギスの盾、なんかすげえの手に入れたな。見てみよう。英雄の遺産フラールダリウスの紋章。お、いいね。紋章1時まれにダメージ半減、防御6、タイマープラス3。輸送隊に送ろう。てかさっきの盾さ、村人からもらったよね。騎士団フラル、これ読めねえんだけど、フラルダリウス兵。火星に感謝しますよ。山賊どもとの戦いはまだ続くでしょうが、まずはこの村を滅ぼされずに済んだ。ここは亡き先王陛下にもゆかりのある村、救えねば陛下に顔向けできんところでした。何をバカなことを。フェリックス、俺たちはあんたの自己満足のために戦ったわけではない。死んだ国王に顔向けできるかなど俺にとってはどうでもいい。聞き捨てならんぞ。ここへ来たのは己の剣を磨くため、ここで戦ったのは村の連中を救うためだ。ああ、それとも、もし俺がここで死んだら、あんたは兄上の時のようにこう言うのか。それでこそ騎士の最後だと。これ以上あんたと話すことはない。俺は先に戻っている。恥ずかしいところをお見せした。4年前からずっとあんな調子でしてね。私もあれの言い分が間違っているとは思いません。ただこればかりは信念の違いですからね。どっちもフェリクスを擁護してんな。先生はそう思われますか。フェリクスはあなたのような方に出会えて実に幸運でした。自分の理解者が近くにいてくれることほど心強いことはありませんからね。変わり者のバカ息子ですが、これからもどうか頼みましたよ。ではもう一つ、どっちにしようかな。まあこっちにしますか。共に天をいただかず、大司教暗殺未遂を起こした西方教会を討伐すべくカトリーヌらセイロス騎士団が乗り出した。それを耳にしたアッシュは、ここにいたのか。ちょっとあんたに用事があってね。用事？ああ、西方教会絡みでさ、前にレア様の暗殺計画があっただろ。どうやら西方教会の長である司教自らあの計画に噛んでるって話でさ、それでセイロス騎士団が司教どもの討伐に駆り出されることになった。あんたとあんたんとこの生徒にも一緒に来てもらえないかと思ってね。なんで？あんたの腰にぶら下がってる天帝の剣の力を借りたくてね。討伐にはレア様が自ら足を運ばれる。私はその護衛を仰せつかった。あんたらに頼みたいのはその手伝いさ。どうだ、来てくれるかい？まあ生徒たちには各々課題があるし、あんた自身も仕事が忙しいってんなら。あのその任務僕は参加したいです。なんだアッシュ、聞いていたのか。任務に行くか行かないかはあんたの決めることじゃない。だけどあんたの養父であるロナート卿は西方教会の奴らとつながってた。その理由をあんたが知りたがる気持ちはわかるけど、今回の目的は調査ではなく討伐だ。余計な私情を挟まれると任務の邪魔になる。
絶対に任務の邪魔はしません。だからお願いします。で、あんたはどうする、先生。こいつだけ連れて行くわけにもいかないだろう。行くなら学級全員でだ。行きましょう。先生、ありがとうございます。まあ、いいか。それじゃ、準備を整えときな。現れたな、女神の使いを語る女義経め、大司教レア。女神に代わり、ここで貴様に裁きを下す。ちっ、霧に紛れての奇襲とはね。バカの一つ覚えもここまで来ると鬱陶しい。苛立ってはなりません、カトリーヌ。あの声、おそらく相手は司教の一派です。出てきてくれたおかげで探す手間が省けたってことにしときますか。さあ、死にたいやつからかかってきな。雷帝のカトリーヌが相手だ。頼むよ、レア様には傷一つつけさせないでくれ。レア様をお守りしながら敵を殲滅する。準備はいいな。霧の中から敵が押し寄せてきます。10ターンの間レアを守り抜きましょう。え、どういう配置、この配置でよくねえか。アグネアの矢、セイロスの盾、レベルは10。そんなに強くねえな。え、でもこれがすげえ、技能レベル、とか。インテッハ剣戦隊みたいなのあるね。大司教、これさ、待ってた方がいいの。でもさ、フレンちゃんとか狙われたら速攻死ぬんだけど。1ターン目ちょっと待つか。てか魔術系がこれ前線に出てるからね。まあいいや。勝負あったか。焦らず戦おう。よし、これでいいだろう。あれ、これが大罪人の末路です。この経験は糧になる。ちょっとフラフラしてきた。はい、頑張ります。
似てるわ。助かるよ。立ちふさがる者はみんなぶっ倒す。どうする？負けられないからな。終わったか。行けますよ。切り込むか。エモン勝算はあった。気は抜けない。私は全力だよ。
当然の報いです。主よ、ご慈悲を。彼らの犯した罪を許し、その魂を救いたまえ。司教を捕らえられればよかったんですが、ああも抵抗されると。レア様、これからどうされますか？西方教会の本部に向かいましょう。事情を知る者がまだ残っているかもしれません。僕たちもお手伝いします。できることは少ないかもしれないですけど。いいえ、頼もしいです。よろしくお願いしますね。レアを守り抜いた。風呼びの靴、これ何これ。あー、移動力プラス1とか、すげえ。本店に入れちった。必殺の指輪、これ必殺が上がるんだよね多分。5か、なんか微妙だな。ガスパール騎士団、まあそんなところで外伝はこんなもんですかね。お疲れさん。左門の手伝いまでしてくれて助かったよ。今日の任務はここまで。あんたらはガルグマクに帰還してくれ。新しい司教の選定から何から、西方教会の立て直しは教団の仕事だからね。レア様、あんたらに感謝してたよ。後々何か褒美もくれるとおっしゃってた。誇りに思いな。レア様から直々に何かもらえるなんてめったにないんだからさ。しかし今回は散々だったな。開き直って堂々と襲撃されるとは。どうにかなってよかった。まあそれもそうか。あんたらのおかげでレア様を守りきれた。ところでアッシュはどこ行った？さっきから姿が見えないようだけど。まさかまだ西方教会の本部に。ああそうかもしれないね。邪魔してるわけじゃないだろうけど。ああ来たか、アッシュ。ちょうどあんたの話を。どうした、そんな思い詰めた顔して。おい、手に持ってる紙の束は何だ？まさか資料を持ち出したってわけじゃん。これは許しを得て預かったんです。僕に関係のあるものなので。ドナーと共関係？まだここに書かれていることを全部読んだわけではありません。でも僕の知りたいことの糸口くらいにはなるんじゃないかと思っています。先生、カトリーヌさん、この任務に同行させてくれてありがとうございました。さあ出発の用意をしましょう。僕も急いで支度してきます。たく、見てて痛々しいよ。あの紙の束があいつが過去を吹っ切るきっかけになってくれるといいんだけどな。さて私たちも帰還の支度を整えるとしようか。ま、外伝はこんなものですかね。じゃあ次回はまた、1月3回目か、ストーリーの方をやっていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。